聴者の皆さん、いつもご視聴いただいてありがとうございます。エリックです。今日は2026年6月28日の日曜日になります。今回の動画は奈良県北上山村の総林道ツーリングの2本目になります。1本目では自宅を出発してから山奥のダムに到着したところまでをお送りしました。今回はいよいよこのツーリングの目的地である大滝を訪れることになります。それではお時間のある時にでもゆっくりご覧いただければ幸いです。前回訪れたダムが作るダム湖沿いを走っているところからスタートします。ダムを越えて、湖畔の道をねさらに上流まで登ってきます。なんかニョロニョロしてるのが歩いてた。そう一番上までね行けば目的地です。ダムの貯水量がすごいですね。いや汚れちゃうな。まあしゃあないね。こうスーって流れていくっすね怖い怖い。橋いいね。貯水量がすごいですね。こんなにいっぱいなの見たことない。石霊だ。2匹の石霊が飛んでましたね。石霊はね日本の誇りにも結構こうつながりがある鳥ですね。滑るね。夕焼け見れるかな。夕焼け見れなさそうだったらもうおとなしくダム沿いを下北山まで抜けようかなと思ってます。すっげえ崩れてる。来ましたね。本日の目的地1つ目です。見えますか。1段で上に2段になってますね。久しぶりだ。やっぱでも何度来てもスケールがでかいわ。そうここに来るとね上が見えなくなっちゃうのがちょっともったいないんですけど、いやいいっすね。ここは何度来てもいい。一応邪魔にならんとこまで抜けますかね。あれここの広場こんなちっちゃかったっけ。なんかもうちょい広かった覚えがあるんだけど崩れたんかね。今回の目的地1つ目の大滝に到着しました。こちらはとてもスケールの大きい滝です。ダム湖に落ちる幅広の下段の滝と山の中腹あたりに上段の滝があります。雨が降ったおかげで水量も普段よりかなり多く、とても迫力のある美しい姿を見ることができました。2段の大滝を後にしてさらに上流に遡っていきます。いやー滝めちゃくちゃ綺麗だったっすね。水量もやっぱり多かったっす。いつもよりね。晴れ続きの日に来ると本当にちょろちょろとしか流れてないんですけど、今日はしっかり水量があって見応えがありましたね。いやーよかったよかった。ここから最終目的地はもう少し先にあるんでそこまで行きたいと思います。ぬるぬる終わったたたた。スイッチ切れちゃった。こういうとこ走るときはやるぞーってスイッチ入れないと気遅れするんですよね。滑った時に体が溜まっちゃってこけたりするんで走るぞモードにしないと。もうすごいっすね。今んとこ地面が波打ってたんで多分全体的に下にずれたか上から押されてるかどっちかでしょうね。ちょっとたたたたた。あ綺麗。笑おう。よいしょよいしょよいしょ。いくつかねトンネル越えるんでお邪魔します。集落の建物も
くなってるっすね。もうさすがにこういうとこは誰も住まないんだろう。洗い越しじゃないけど洗い越しになっとる。多分下の導水管が詰まっちゃってますね。この間の雨の影響ですかね。結構排水が詰まってるところありますね。すごい。うわー、水やっぱ綺麗だわ。あー、崩れてるな。なんとか通れるぐらいですね。いやでもイラストみたいな、絵画みたいな景色。いやー、綺麗綺麗。すごい透明です。でもここの導水管がちゃんと抜けてるから水溜まってないわ。前まではね、ここにもういっぱいいっぱい水溜まってたんでちょっと怖かったんですけど、そうでもないね。着いたよ。ここのね、ここのカットが本当に絵画みたいですよね。マイナスイオンしかねえ。いやー、いいわ。水がね、そこめちゃくちゃ深いと思うんですけど、すごい透き通ってる。大雨の後でこれですからね。はい、というわけで行きましょうか。今日はね一人なんでちょっと無茶せずグローブとメットかぶったまま行きます。ここから滝の真下までちょっとだけ簡単な沢登りをして登っていきます。ちゃんと二重になってるわ。前この下のボロボロの方歩かないといけなかったんでかなり怖かったんですけど、で導水管が詰まってたんですよ。だからここ水溜まってて結構深くて、落ちたら怖えなみたいな思いながら歩いた覚えがあるっす。ここはグローブとヘルメットは装備しといた方がいいですね。足を滑らせて怪我をしても携帯の電波はないですし、助けも呼べません。もし行かれる場合は安全第一で準備をしてください。すごいね。コンクリの板かなこれ。ちなみに自分がなるべく3点指示で登っているのも事故リスク回避のためです。難易度的には普通に一般の人でも登っていける場所だと思います。見えたっすね。来るたびにね岩が変わってて、手袋ね絶対もし来る人いたら持ってきてくださいね。軍手でいいんで。よいしょ。うわー、すげえ迫力があるね。でもやっぱ台風当日よりはね少ないですね。ここ来れなかったっす。もうその岩陰でやべえって思いながらびっちょびちょになって写真撮ってた思いがあります。滑ったよー。危ない。触るだろうかこの迫力。よいしょ。晴れてる時はねそうでもないんですけど、でも今日下まで近づけるから良かったっす。さっきの滑ったところ見直したら3点指示をサボった瞬間に滑ってましたね。油断は怪我のもとですね。気をつけないと。綺麗だ。いいね。素晴らしいね。滝壺がねいつもあそこら辺にちょろちょろって落ちてて、箱がえぐれてね滝壺になってるんですけど、今日はもうすごい盛大に流れてますね。いやー、すげえ。いつもはこのちょっと広くなってるとこでコーヒー入れて飲んだりとかするんですけど、水がめちゃくちゃ飛んでくる。
でもやっぱり一番ここが好きだな。お手軽さと迫力と時を選べばめちゃくちゃ迫力ある写真撮れるんで、やっぱいいっすね。ここがマイベスト滝です。帰ろうわ。素晴らしい景色を見せてくれる大自然には感謝してもしきれないですね。自分は帰る前になんとなく手を合わせて感謝を伝えることが多いんですが、視聴者の皆さんはそういったことはされたりしますか？なんとなくこういった所作が自然信仰の起こりだったりするのかなと、帰り道にはいつもそんなことを考えたりしています。特に大雨の時の滝など圧倒的な大自然を目の前にすると、自然に対する畏敬の念が心の奥から湧いてくるような感覚があります。言語化するのが難しいんですが、自然の中に身を置くとそんなことを感じます。よしよし、帰ってきた。いや、いい場所だ。プチ沢登りですね。よいしょ。夕日はちょっと期待できなそうですね。無理かな。おとなしく帰るか。よし、帰りましょう。いや、また来ます。うわ、最高。びっちゃびちゃ本当絵画みたいな川。写真撮りたいな傾けて曲がる元気がない。どこか北アルプスの清流を思い出させるようなとても美しい景色です。よし、じゃあ行こうよ。ちょっと夕焼けは期待できないよな、多分な。これはな、ちょっとダム着くまで様子見て短期で決めますけど、多分夕焼けは期待できなそうです。多分ね、山の上に雲がかかってるんで、西の方が晴れてても多分見えないと思うんですよね。なんでちょっと遠回りになるけど、下北山村まで回ってのんびり帰ろうと思います。いやー、よかった。久しぶりに来たけど、やっぱりお手軽さはちょっとだけ沢登りみたいなことしないといけないけど、ちょっと登ったらね、すぐあの大きさの滝が見れるんで、で滝壺にあれだけ近寄れる、ちょうどいい水量ですよね。多分ね、あれ以上水量増えたら、台風の時実際そうだったんですけど、近寄れないので、圧力がねすごいんで。鹿ごめんやで。いや、大丈夫か。それは何来たんやって顔しとったな鹿からしたら化け物やわな。次来るときはオフ車か、この間買った TLR かできたいな。もうちょっと楽したい。こんなとこ走らして XB も怒ってんじゃないかな。なんでことしやがる。あと1個ね、林道走るにあたってビュエル気をつけないといけないのが、
ベルトドライブなんですよ。でベルトドライブ、何が林道と相性が良くないかっていうと、タイヤで巻き上げた小石をベルトのとこに噛んじゃうんですよね。でベルトとスプロケットの間にある程度大きい石がガンって入っちゃうと、ベルトの張力が一気にガッと上がるじゃないですか。尖ってる石とかだったらことさらベルトに負担かかるんで、まずベルトドライブのバイクで林道行くときは細かい砂利とかもめちゃくちゃ気ぃつけなあかんですね。ノーマルのベルトカバー、ある程度上から降りかかる土とか砂とかを避けるようにできてるんで、まあ大丈夫なんと思うんですけど、例えばですけどアフターパーツの割と簡素なというか見た目重視のベルトカバーに変えてる人とかだと、さらに砂利とか噛みやすくなっちゃうんで、ベルト切れしやすくなるから、違法走路とか行くときはね、そこら辺見といた方がいいですね。ちなみにうちのやつはノーマルのしっかりしたベルトカバーがついてて、ベルトテンショナーがバネで動くやつに変えてあるんで、ある程度安心かなとは思うんですけど、やっぱそれでもできるだけ砂利は踏まないように走ってます。で踏むときはゆっくりね、巻き上げないように走ってます。いや、こっちも良かった。今日は来て良かったね。正解だね。また来ますよ、こんな山奥にね。楽しかった。帰りはのんびり、とりあえずのダム沿いを抜けたらね、のんびり行こうと思います。ビュエルはこんなとこ走るバイクちゃうねんって言ってますね。多分ね、こんなとこ走らすねんって思ってると思います。ですが、爽やかなダム湖沿いを XB で流すのはとても気持ちよかったです。落ち葉が腐って堆積しているあれもね、どうしようもなく滑るんで、堆積している落ち葉絶対避けましょう。オフ車だろうが滑るんで、あれは、滑るの楽しめる人だったらいいけどね。湖面の上に出るとふわっと涼しい風が吹き抜けてとても爽快です。なんて爽やかなんだ。南の外れとはいえ、一応大都市大阪に住んでいるので、こういうところに来た時は目いっぱい自然を満喫して帰ります。通り過ぎた後の路面にいくつかの小石がバラバラと降ってきました。なんか上から石落ちてきましたね。多分なんかいたんだろうな。熊だけはやめてけれ。おー、すごい、ここも滝になってますね。ダムのとこまで帰ってきました。あれでは夕日は見えんな。こうね、バーで登ってあの山を越えるんで、今からあの上登っても夕日は見えなそうです。林道を走った後の匂いがする。オフ車の匂いだ。おとなしく帰ります。ちょっと遠回りになるんですけど、下北山経由で帰ります。これまでの湖岸沿いの道と一緒ですね。積霊がめちゃくちゃ飛んでるな。うわ、すごい。すごいね。うっそうとしてます。うっそうとしているっていう表現がもうぴったりですね。なかなか普段使う言葉じゃないけど。洗車。林道を走るとタイヤが巻き上げた土がマフラーなどに焼き付いて、本当に独特な匂いがします。おお、滑ったー。でも意外と滑り始めがね、極端じゃないんですよね。ぬるぬるって滑り始める。つるんっていって捨てんかと思いきや、そうでもないっていうね。あら、うわ、すごっ。これ全部岩盤っすよ。岩だ。すごいね。でもこれも自然の段々の滝になってる。うわー、すごいね。上までこう段々で
ずっと奥の方まで滝になってる。はあ、ここも多分奥に滝があるんだね。あ、すごいすごい。ここも岩盤だ。すっごいでかい岩が。あれも多分水が削って岩が浮いてるみたいになってんだろうな。なんかシャワークライミングとかする人だったら登ってくんかな、こういうとこ。いやすげえな、とんでもないシャドウ。ちょっと疲れで語彙力がなくなっていってる感がありますね。お、すごいね。おお、多分今だけしか出ない滝もあるんでしょうね。晴れてる日は何もないよみたいな。いやーすごいすごい、どこも滝になってる。今日は滝巡りですね。滝巡り半日ツーリングだ。鹿こっち曲がってくるマジでなんでお前はこっちに来るんだ。ちょっとゆっくりゆっくり出なさいよ。ああよかったよかった。たまになんかこう慌てて路外に出ようとして転ぶ鹿とか見るときあるんで、こんなに追っかけられたら怖いわな。いやーすごいすごい。写真撮りたいけど暗くなっちゃうから帰る。あー気持ちいいね。気持ちいいけど、あーすごい綺麗な青色の鳥がいたね。調べてみるとオールリという鳥のようでした。おー、ファンが回り始めたよ。この気温で回るか。冷却対策しないといけないですね。真夏は多分こんなもんじゃないから、どうしようね。右側のダクト買うか。右側のダクトだけカーボンとかちょっとかっこ悪いしな。どうしようなーってなってる。うわーでかいトンビ。本当このダム湖めちゃくちゃでかいっすよね。湖岸湖をずっと舐めて走っていってますけど、かなり走りましたよ。こちらのルートだと山越えのルートより 11km ほど距離が長いみたいです。うわすごいね。いやすごいすごい。往路の舗装林道を走ったり沢登りをしたりで疲れが出始めていますね。まだ明るいですが時間は6時前でしたのでもうじき日が暮れます。ひとまず169号線に出ないといけないので休憩も後回しで先を急ぎます。地滑りが起きてますね。すごいすごいね。あ、地蔵さんがいらっしゃいましたね。ダム湖の堰堤が見えてきましたね。ここは池原ダムだったかな、どっちだっけ。この落差がすごいっすよね。右の水面とこの左のはるか下ですよ。あ、池原ダムや、やっぱ池原ダムはね、バス釣りで有名ですね。よし、ここまで帰ってきたらもうちょっとだ。すごい語彙力。キャンプ場あるんですよね、ダムの下に。なんて大きい建造物でしょう。そこにね、池原ダムって書いてあるんですよね。なんてでかいんだ。ここと、あとさっき通ってきた水門のとこですね。あっこをせき止めて、2箇所せき止めてダムにしてるんですね。いやーすごい。
またのんびり帰ってきましょう。さあのんびり帰ろうと思います。いや、いい濃いツーリングだった。昼からの割にはいろんなものを見れましたね。すごい。尾鷲川から降りてきたダム湖沿いを今度は上北山の方に向かって登っていきます。こちらは交通量も多いので随分と走りやすくなります。路面が濡れていても装林道に比べたら安心感がありますね。普段何気なく走っているアスファルトの綺麗な道の恩恵を感じます。上北山村まで戻ってきました。何度か訪れている温泉を探しているのですが見当たりません。道の駅まで帰ってきました。温泉入ろうと思ったんですけど、道の駅に向かいにあったおじいちゃんとおばあちゃんがやってた温泉もうなくなったのかな。あったよね。橋渡った反対側になんか勘違いしてるかな。いや勘違いしてないと思うんやけどなくなったのか。悲しみですね。行こうと思っていた温泉が閉まっていたのでそのまま山を降ります。雨降ってきた。降って帰るか久しぶりにおお滑るね。やっぱトンネルの中のコンクリートはね KMU 摩擦係数が低いんで滑りますね。まあでもこの時間まで天気持ってくれてよかったっす、行きはねカッパ着ずに行けたんで、まあ帰りは濡れてもまあええかってぐらいですね。これで今気温20度なんですね。雨が降ってる分ちょっと冷たいかなっていう感じはしますが、小畑にループ橋前後のトンネル区間です。先ほど盛大に滑ったこともあって表面が滑りそうで気を使います。トンネル内は夏場は涼しく快適ですがさすがに雨に濡れて通ると寒いですね。すごい雲の中ですね。おおすごい。なんだこれすごい景色。うわー綺麗だ。すげえね。今日は雨天ならではの景色を本当にたくさん見ることができたと思います。こうか滝ありますね。なんか今日散々滝見てきたからそんなに感動がなかった。いつもおーってなるんだけど。旅うわー生ぬるいあ、ここが大迫ダムかですね。大滝ダムで大迫ダム、池原ダムかな。雨が強くなってきたので諦めて道の駅に寄ってカッパを着ました。休憩しながら軒先を見上げるとツバメのヒナが巣から顔を覗かせていました。どう見てもマリオのパックンフラワーにしか見えないですね。少し休憩した後また大阪に向けて走り出します。ちょっと道の駅でね休憩してきました。雨雲ね来てちょっとこれからパラパラと雨が降りそうなんでね、それだったら最初から来とけばよかったんだけどなるべく来たくないっていう。温泉寄ろうと思ったんですけどカッパ着るとねどこも寄りたくない症候群が出るんでカッパ一度着るとね脱ぐのがめんどくさくてもう家に直帰しちゃうっていう。ライダーならあるあるなのかな。自分はよくやります。まあだからこそカッパあんま着たくないっていうのもあるんですけど、ちょっと吉野ら辺でね夕焼け見れるかなと思ったけどちょっと期待薄かなこの感じだと。
あとは多分ね面白いことなんもないと思うんで、家帰ってお風呂入って寝ます。さすがにもう19時前なんですよ。結構時間使っちゃって、滞在時間もね割とのんびりしちゃったから。いやでも今日はとても良い滝ツーリングになりました。ではでは、あとはもう家までゆっくり帰ろうと思います。まあね、一つトンネル抜けたところなんですけど、カッパのジンクスが発動しました。カッパを着た途端地面乾いてます何なんだマジで、何なんだ。お宿までね戻ってきました。残念ながら夕日は見れなそうですね。西の方の雲も結構暑い感じがします。いや久しぶりにこう充実した、やっぱり自然が好きなんだなっていうのが自分でも再確認できましたね。楽しかった。電車と並走してます。あまり嬉しくないですけど、ちゃんと雨降ってきました。まあもうめっちゃ強い。この雨の中温泉入りに行くのは微妙いですね。温泉入っても出てまた甘く来てびしょ濡れにならないといけなくなっちゃうんで、残念。まあでもね、滝見に行くまでは晴れてたんでね、もうそれで満足よしとします。今日はよく寝れそう。前が見えない。でもこの雨通り雨のはずなんですよね。だから大阪入ったら止むと思うんですけど、カッパは無駄にはならなかったな。めっちゃきつまい。林道の汚れは乾燥してしまうとシミになったりするので、できればその日のうちに落としてあげた方がいいですね。遠目に上から水をかけて全体的に濡らした後で、今回特に汚れたフェンダー裏や下回り、タイヤホイールを重点的に洗います。ビューエル XB の場合はガソリンキャップのところに吸気口があるので、水が入らないように注意してください。途中で一時停止してタイヤが半回転するように前後に移動します。こうすると洗いにくい部分の位置を変えることができて、洗い残しを防げます。仕上げで流すときも遠目に上の方から優しく流します。特に電装系が集中しているところは強い水圧がかからないように注意してください。本日も動画をご視聴いただいてありがとうございました。もしよろしければ高評価と、あとチャンネル登録とお気軽にコメントをください。今日は上北山村から下北山村、尾鷲の方に向けてね、山奥の方に走っていって滝を巡るツーリングでした。というわけでまた次の動画でお会いしましょう。バイバーイ。Worse when you're not here. Let's turn